高校で教えてる先生たちが、まあ、よく知ってるイレチギですけど、まあ、初めてお母さんもいらっしゃるのでちょっと簡単に説明します。で、この発表は一つ、まあ、イレチギの紹介ですけど、もう一つ今年から今年度から2024年からイレチギのシステムがいろんなところで大きく変わるので、それについてちょっと、まあ、説明と、まあ、いろいろ質問というか考えるべきところがあります。で、まずイレチギという日本のセンター試験のような高校卒業するときに受ける試験なんですけど、レベルが2つあります。MIT は、まあ、上級ですけど、B2 レベルと相当するものと、クゼツ、まあ、中級レベルは B1 です。で、皆さんも、まあ、ご覧になって分かると思いますけれども、4つの部分にできているので、大山所つべげんって初めて読解ですね、読む力を測るものと、ニャフェシが文法、聴解、リスニングですね、そして作文、イラシケシの4つの部分になっています。で、上級は240分、まあ、これは PK 挟んで、このぐらいですけど、そして合計120点を合わせるものと、中級は180分と、117点になる筆記試験の部分があります。そしてその後、口頭の試験もあって、上級の場合は20分間3つの課題について話をする、20分と30点の点数を、上げられるものと、中級の場合は15分間の、同じく3つの課題ですけど、課題の難しさは変わるので、それはちょっと上級の時間を遅く33点を取る試験です。テーマは10のテーマがありますけれども、これはカンガリの他の試験、リコーツという唯一カンガリで受けられるセンターがあるんですけど、ほぼ重なっていますけれども、自分のこととか家族、人と社会、まあ、行事とかいろいろありますけれども、3番目は環境、4番は学校、5番目は仕事に関すること、6は生活、7自由時間とか遊ぶということ、8番は旅行、9番は技術と、科学、これちょっと高校生には難しいテーマですが、そして10番は2017年から新しく入ったテーマなんですけど、経済ですね。これもかなり高校生の毎日の生活で知識があんまりない分野でちょっと難しいところがあります。で、次はこのイレチギで、まあ、皆さんもちょっと見て分かると思いますけれども、いろんなタイプの、問題があります。丸×とか、話には含まれていないという三角の回答の仕方ですとか、タイトルと文をつなげたりとか、質問と回答を合わせたりとか、一つの文は混ざった、順番になってそれは正しい順番は何かとか、一つの言葉とか二つ三つの言葉が抜けている文の中に、何かそのまた言葉から選んで入れる問題ですとか、動詞とか形容詞を、正しい形にする問題とか、漢字の読み方と、漢字を選ぶ問題とか様々あります。で、ほとんど、まあ、能力試験のパターンが今までは多かったんですけど、選ぶ問題が多くて、2017年の時に改善、改善されたきっかけには、今太字でちょっと印をつけたところは新しく入ったんですね。他の言語でもオープン質問というパターンがありますけど、自由にその読んだ文章を元にして回答しなきゃいけない問題も新しく入れました。もちろん一つの言葉というパターンもありますけど、もう文の単位で自分で書かなければならないという、そしてテインベリヒバーとその主体書、例えば聞いたリスニングで聞いた話の内容と間違ったプレイブックの問題の文があって、それに気づく、それを直すという問題ですと
時代が変わったので、あのブログのコメントを書くとか、まあ、日記は昔もあったんですけど、ブログとかコメントを書く、オンラインコメントを書くという職業のパターンなど新しく入りました。でいろいろ分析して、まあ、これはあの2017年の時にあの何を改善すべきかを考えた時には、あのチームの中で、いろいろ統計があの得意な方が分析してくれたんですけれども、あの平均点のだから30点満点の中で、あの他の言語、英語、ドイツ語と日本語の色分けしてありますけれども、読解、文法、聴解の作文の場合はあの比較するか、するとどうなるかということが例えば読解の場合は英語とかドイツ語に比べて、まあ、日本語は22点だから、まあまあそんなに、まあ、難しくでもないんですけど、優しくもない、まあ、大体他の言語と同じレベルですね。あの文法は他の言語で18、19点に対して、あの日本語は25点というのは、まあ、ちょっと優しい、あんまり選ぶ問題とかはあんまり形というか、まあ、自分から何かをものがなくてちょっと、まあ、優しいということがわかります。あの聴解も同じようにそれほど差がないんですけど、それもちょっと15点の平均点というのがちょっと学習者に対しては優しいということが分かって、そして作文は、まあ、それも大体あの平均になってますけど、ちょっと難しいですよね。やっぱり日本語で書くというのは難しさがあります。そしてあのこのきっかけで、あのさっき見せたあの問題の種類をちょっと他の言語の問題も参考にして書いたりとか、あの自分からもう書くようなパターンも入れてちょっと難しくなったという流れがあります。そしてこちらにもあの上級のイラチギ試験の結果を、比較すると、あのこんな感じになるというのはありますけれども、あのこれもあの一番低い点数が低いと一番高い学習者の範囲が見られる、ちょっと読み方も難しいんですけど、あの幅が短くなるとやっぱりみんな大体同じだから、それは、まあ、ある程度長い方がいいんですけど、あの英語の場合は読解が、まあ、あのちょっと簡単ということが分かって、あの文法の場合は記録でそれは多少難しいとかリスニングもがあんまりできないことをできる。あの日本語の場合は作文はかなり難しい、幅が広いということが、まあ、それは確かに日本語の場合は漢字も使わないといけないし、自分から書く的に書かないといけないのがあるので、ね、でも大体同じあのパターンで幅が広いということで、一番安定しているのは、まあ、ドイツ語らしいんですけど、毎年毎年問題来るのはとても大変なので、まあ、それはいつもの改善するところですね。そしてあの、まあ、皆さんも興味があの湧いてきたと思いますけれども、あのこちらは octatash.hu というホームページ、あのハンガリーの、まあ、教育省ではないですけど、教育の一番トップな組織のホームページがあって、そして各問題と、リスニング の MPC のファイルも、アクセスできるし、そして回答をダウンロードできるので、2005年からずっとあの今年まで試験の翌日にアップされるので、あのそれの学生さんたちにも練習するためにも学校の問題をどんどんやらせるのが一般的です。そしてあの次の、2024年、からの新しい、まあ、改善という関わったところについて言いますと、まあ、ちょっと昔の状況も説明しないといけないんですけど、今まではこの、ハンガリーの高校生12年生が受ける試験の結果について、結果によってあの入学試験が合格するかしないか、大学に入ることができるかできないか、が決まったんですね。でその11年生と12年生の、成績だけじゃなくて、例えば言語の国家試験を得られるとプラスの点数ももらえるシステムだったんですね。それはあの大幅に変わって、そしてあのこれと同時に大学であの、
大学を卒業すると同時に言語の試験も義務付けられたんですね。でこれはパンデミックの間にはかなり混乱で政府が1年そしてあと延長して2年間キャンセルというか中止にして言語試験がなくても大学卒業することはできるということにして、そして24年からは完全になくしたんですね。だから大学を卒業証明書を発行するために言語試験なくてもいいようになったんですね。どの大学でもなくてもいいというわけではないですけど、これは政府で決めるルールとしてはもうこれからはなくて、それぞれの大学で自分で決めていいというシステムになったんです。そしてここ過去の中に書いたんですけど、本来ならば2020年から卒業、大学を卒業するどころじゃなくて大学に入るためにも言語試験を義務付かれる予定があったんですけど、今ねそのパンデミックの状況もいろいろあったかもしれないですけど、あと、高校の高校というか教育の問題で教師の問題も皆さんご存知だと思うんですけど、語学を、教えている先生たちの数もどんどん減ってくるので、ほとんど先生がいない状況で大学入学するための試験はほとんど無理なので、これもやめて大学に入るための言語試験もいらなくなったし、卒業、大学卒業するためにもないというように変わりました。そして言語試験があったらじゃあプラスの点数になるかというと、今までは B2 レベルは28点のプラスの点数で C1 は40点、合計最大40点がもらえるシステムだったんですけど、2024年からはこのシステムを中止して、それぞれの大学で決めていいという最大500点入学試験の時にもらえるんですけど、200はその卒業試験の、5つの科目の試験の合計のパーセンテージと、200点は11年生と12年生の最後の成績で決めて、100点はこの言語試験とか、なんかスポーツで優秀な成績とかいろいろプラスの点数の合計で入学できるかできないかということになったんですけど、これ昔のシステムで。で今は2024年からは、イレチギ卒業試験のパーセンテージで決める200と、11年生、12年生の成績で決まる200と、プラスの100は、プラスの100は大学で、それぞれの大学を自由に決めるようになったんです。でしかも、MIT のイレチギ、上級のイレチギは、必修、必ず受けなければならないシステムもないので、受けてほしいという思いがあるんでしょうけど、これからは MIT と上級のイレチギのパーセンテージがそのまま点数になるんですね。 100% だったら100点、90% だったら90点というふうになりますけど、で中級の場合は、中級も今までは同じ考え方だったんですけど、これからは3分の2というパーセンテージで計算されます。というと、中級のイレチギを100点取った場合は、それは67点しかならないというような感じですね。そして、それぞれの行きたい、入学したい大学のホームページとか、まとまったホームページもありますけど、例えばブダペスト、コービヌス大学の場合は、B2 は30点になる、最大70点、だからいろんな言語を合格試験を持っている人は、それでも C1 の場合は40、最大70、でもブダペスト商科大学は35、50、C1 はもう50で、最大100点もいい、この大学では合格をどんどんやっぱり取ってほしい、クラスの点数を上げられるシステムですね。一般的には、なんと見えないですけど、それぞれの大学でさっき言ったようには30点とか40点で、動物のお医者さんで10位大学では B2 も15点しかもらえないし、1は20点だけとか、かなり幅が広いので、
の詳しいところはこのフェアリドットイチューというハンガリーのサイトで見られます。で私たちは NGOT のメンバーで日本語入れ地域の卒業試験の作成チームになっているんですけど、いろんな統計を見ながらいつもこれからどうすればいいか考えていますが、実は他の言語もそうですけども、今年から受験者の数が大きく減ってきて、50% から70% ぐらい、もう減ってきているので、義務じゃなければ、じゃあ上級の入れ地域は受ける人はいるかどうか、今まではしなきゃいけなかったから、高校生が申し込んで受けてくれたんですけど、別にいなくてもいいなら、これから入れ地域はどうなるか考えなければならないんですね。まあ、これはちょっと、他のテーマにも重ねて、これからについて皆さんと意見交換とかお話ししたいと思いますので、よろしくお願いします。で今まで使ったホームページ、そしてカイロ大学の教授法のコースでいろいろ資料を作ってくれたので、それを若い先生に提出してもらったので、そこから持っていたとか、サイドを取ったこともありましたので、ありがとうございました。以上です。